はい、どうもこんにちは、ぷんぷんです。今回もドラゴンボールやっていこうかなというふうに思います。で、今回も、前回ね、新カード紹介をさせてもらったんですけど、またね、再度新カード紹介していこうかなというふうに思います。はい。もう、これからバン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 新カード紹介していこうと思うので、まあ、もしよかったらコメントなど書いていただければなというふうな感じです。はい。まず、最初ですね、ザマス合体になります。これ、リーダーカードかな？はい、リーダーですね。アタック時カードを1枚引く。で、ライフが、前に紹介した悟空のゴッドかな？ゴッド悟空と一緒で、ライフが3以下の時に、覚醒をするというふうな、カードですね。なかなか強い効果なんじゃないかなというところです。はい、見てみましょう。起動メインターン1回自分の手札を1枚捨てる。自分のライフが2以下の場合、自分のデッキの上から1枚をライフに加える。おー、なるほど、ライフ回復してくれるんですね。これ2万5000もあってかなり強いんじゃないかなというふうに思いますけど、どうなんですかね。ただ青だから、まあ泥層前をうまく生かしていけばリソースも切れないし、ゴテンクスなどを採用していればね、墓地にトランクス5点を送ってしまえば何度でも何度でもね、手札に回収することができるので、まあ、かなり強いんじゃないかなというふうに思います。ただ後半に持っていくと緑とかが強くなってくるのでね。まあ、緑に対して答えが出てくる、青のカードがあればいいなと。まあ、ただ単体の火力が、出ていくというところもあるんでね、かなり強いかなと。ただあれか、これワンドローできないのか、こいつアタックした時。そこが、あれだね、ちょっともったいないなっていうところではありますよね。まあ、そのライフを回復してくれるってところは強いんですけどね、やっぱちょっとハンドリソース切れになってしまうってところもやっぱり懸念点になってくるのかなというところですね。次見てみましょう。はい、続いてです。新ですね、青で1コスの5000のコンボが5000と、登場時自分のデッキの上から5枚を見て特徴ポタラ、ポタラを持つカードを1枚まで公開し手札に加える。残りはランダムにのデッキの下に置く。まあ、ポタラが出てきたってことはベジットが出てくるのかなっていうところですけど、ちょっと楽しみですね。まあ、この段階だと、まあ、サーチ能力があってね、かなり強いというところもありますけど、まあ、普通のね、1コスのカードとして、採用はできるなっていうところあるんですけど、まあ、ポタラがどんぐらい強いのか、まあ、ベジットだから強いだろうなっていうには思いますが、ちょっと見ていきたいなというところですね。はい。続いて見てみましょう。はい、こちらベジットですね。2コスですね。2万というところで、コンボが0というところで、あー、なるほどね。はい。起動時、相手のコスト2以下のバトルカード1枚選び、デッキの下に置く。これどうなんですか？ちょっと、私、見た感じだとそこまで強くないんじゃないかなと、いうふうに思うんですけど、ちょっとベジットなのになんかそこまでなっていうところありますが、どうですかね。まあ、序盤は確かに強いかもしれないですよ。出したらね。2万でアタックして、盤面も取ることもできますし、やられたら相手の盤面を、1枚ね、デッキの下に置くことも可能というところはありますけど、後半になってくると、とても腐ってしまうカードかなというふうに、個人的に思います。これがね、プラス5000とかコンボがあればね、全然使えるカードではあったんですけど、ちょっとコンボが0っていうところで後半役立たないっていうところでね、ちょっと、まあ、いろいろとね、組み合わせるカードがあるカードがね、この後出てくることを期待しながらちょっと見ていきましょうか。まあ、そこまでちょっと採用されるか、ずっと採用されないんじゃないかなというふうに個人的には、思っております。はい。まあ、続いて見てみましょう。はい。こちら、初めて見ましたね。ちょっとわからないし、自分。頭脳です。2個数の5000。コンボが1万。いいですね。コンボ1万なのは。あ、ブロッカーなんですね。で、登場時、自分のデッキの上から3枚見て、好きな順番でデッキの上か下に置くというところですね。トランクスをね、一番下に送って、タイムマシーン使っていくコンボとしか、まあ正直思いつかないですね。まあブロッカーとしてもそんなに5000でね、強くはないですし、まあ強力なカードではないかなというふうに、正直思います。まあ続いて見てみましょう。はい、来ましたね。次は緑ですね。赤、黄、青、緑というふうな感じで順番来てます。緑のリーダーですね、セルが出てきました。セルか。カードを1枚引く。覚醒は4なのかな？ 4 でしたね。はい、覚醒は4です。ただもう緑だと今もう悟空とご飯だ。ご飯とブロリーが強いって言ってる中で、このカードが入ってくるかっていうところですよね。覚醒の効果を見てみましょう。アタック時カードを1枚引く。起動メインターン1回。
で、行うことができますね。自分のエナジーが5枚の場合、自分のドロップからコスト3以上のカードを1枚までエナジーにする。あー、なるほど、マナブーストしてくれるんですね。まあ理想的な動きを言ってしまえば、3ターン目にゴーワン使ってしまって、4ターン目にベジータないし悟空を使ってしまうと、マナが6マナ貯まる状態なんですよね。で、その時に、覚醒をしていれば、7コスまで貯めることができます。なので、5ターン目にはブロリーがね、召喚できるというふうな、まあ、爆破やコンボっていうか、爆破やにね、出していけるのかなーっていうところはありますね。またこのセルの効果があるので、瞬間移動カメハメハとか使っても特にデメリットはないのかなっていうところですよね。まあだから5コスの悟空が今まで採用されていたところが、まあ悟空が採用されずに、まあセルのデッキだとね、採用されずに、まあ他のカードが補っていくっていう風な形でもあるのかなっていう風な、まあいろいろとね、幅が広がっていく、タイプになってくるのかなというところですね。まあただ、ご飯と、ブロリーがいる、緑の環境の中で、こいつが使われていくのかっていうところが次の環境楽しみだなという風に思います。はい。次見てみましょう。はい。次は6コスのご飯ですね。今までいましたのがライフ回復するご飯ですね。3万5000。コンボが1万と。前のやつだと5000だったかな。ライフ回復のやつだとね。永続。自分のドロップに孫悟空がある場合、このカードはダブルストライクを得る。かなり強いんじゃない？だって悟空なんてね、バカみたいに置くからね。これは強いと思いますよ。はい。まあ、ただ16号、17号の介護官ってなってしまうのかもしれないですけど、まあ、パワーね、1万ありますし、まあ、他のカードを抜いてね、アタッカーのカードを抜いて、これを採用するっていうのもありなのかなっていうところですね。まあ、パラガスとかが、今まで入っていたと思うんですけど、2コスとか。まあ、そこを、この6コスの悟空、ご飯に変えてしまって、コンボ要因として使って入れてみるっていうのもいいですよね。まあ、パラガス実際出さないっていうところはあるので、まあ、こういったところをね、補って入れていくっていうところもいいのかなというところですよね。はい。かなり強いですね。はい、続いてです。これがね、今回ちょっと最後になりますね。スパイロボットですね。1コスの緑で、5000。コンボが1万というところです。起動、メイン、ターン1回。相手の手札を3枚選んで、それらのカードを公開すると。手札を見してみるっていうところで、かなり。いや、これ、そんな、ありなんだね。手札を見るとか。その、1コスでやっちゃっていいんだね。なんだろう。かなり強いかなっていうところを思いますけどね。やっぱハンドリーディングっていうのがカードゲームっていうのは大事だと思うんですけど、そのハンドリーディングをこのカード1枚でね、補ってくれるっていうところは、かなりいいんじゃないかなと。まあ、あとはね、ハンデスとか面白いカードが入ればね、面白いですけど、まあ緑には出てくるかっていうところはないですけどね。まあかなりおもろい。またコンボが1万あるのでね。うん。まあ普通に採用される。ただ、まあ悟空とかご飯の枠とかモアの枠に入ってくるのかっていうところにはなってますけどね。はい。まあかなり面白い、個性的なカードだなというところですね。はい。はい。まあ今回もね、新カード紹介させていただきました。まあ今回気になったカードといえば、リーダーの、セルかなというところですね。まあ今2強とされているご飯、ブロリーの間に、入ってくるのかっていうところもありますし、まあ今後、セルがどんだけ強いか、弱いかっていうところはね、実装されてみて、評価されていくってところもあると思うんですが、楽しみだなというふうに思います。個人的には期待をしているのでね、楽しみだというところです。はい。まあ、今回の動画もこんな感じで終わりたいと思います。もしよかったらね、コメントなどしていただけたら、返信できるときはしようと思いますので、よろしくお願いいたします。それでは次回の動画で会いましょう。じゃあね、バイバイ。